さあ、諸君こんばんはです。中学3年生、あと30日になってまいりました。いよいよね、頑張ってまいりましょう。近いよ近いよ、今年は近いよ。頑張ってこうね。全購入からの問題確認をしていきたいと思います。まずは170番恒例の問題ですね。あそこにね、ここにね、まずね、ちょっとね、これがイコールだっていう情報が入ってるんですね。そして平行線が上と下にあります。平行線上と下にあったら必ず補助線で平行線引こうよと、これがポイントだよね。なのでここに補助線を引いてあげましょうということです。ここに引いちゃうんですピヨーってね。これ大事な大事なことですね。そして二等辺三角形なので、まずここの底角は求める必要があるよね。これは180度からこの頂角の54を引いて2で割ると、そうすると1個分が出てくるから、こいつがまずポイントね。2で割っていきましょう。そうするとまず126度割る2だね、これね。なので、63度という形が出てくるので、これ63度決定です。ほんであの44度を持ってきましょうよということですね。錯覚でここの角とここの角が平行線の錯覚で等しくなるので、44度をここに持ってきてください。すると上から下ろした X が残りということになります。63度から44度を引いたものが X ということだよね。だから角 X は63-44 ね、こうちっちゃな角度ですけど19度と、こんなような形で出てきます。ちょっと前後しちゃったんだけど、168番には、まあ、超簡単な正五角形の内角の和というのが出てきました。これはもう小学生も知ってるのね。高校の入試の問題に小学生が知ってる答えが出ると、こういうことでありますが、まあこれはね、皆さん知ってるから540度って答えちゃっていいと思います。ただし、N 角形の内角の和は何度かっていうのは知ってた方がいいので、これは式ちょっと立てておこうね。 N 角形の内角の和は 180×N-2 度、これで出すことができます。10角形だろうが12角形だろうがね、15角形だろうが N にその数字を入れて求めてみてください。これで出来上がり。三角形がね、2個ほど少ないものができるんだよね。例えば6角形だったら、そうね、こう三角形4つできるよ。6-2で4つできるんだ。180度が4つ分だから720度、こんな感じで求めることができます。ただね、受験生はもうこれは知っておこうね。 180×N-2、 それから N 角形の外角の和、これも知ってると思うけど、どんな多角形でも、外角を全部足したら外角の和ね、の和は360度になるので、これも一つね頭に入ってると思いますが、これで求める問題も今日実はねありましたよね。はい、それでは172番に入りましょう。ここの X の角度を求めます。四角形が全体にあります。二等分線が引かれています。そしたらですね、これはね、2黒丸と2白丸を足したら何度になるのかっていうのをまず求めてください。つまりここですね、この2つを足したら何度になるのか、それは四角形の内角の和である360度からこの2つの角を引きましょう。すると残りの2つだよね。ですので120と90を足したものを引きます。すると360-210度なので150度という形が出てきますよね。ただ2つずつ足して150度なんだから、1個ずつ足したら何度になりますかって、半分にしてあげればいいよね。150の半分で75度ってしてやってください。するとここの三角形が見えてくるんです。白丸1個と黒丸1個、黒丸1個と白丸1個、これですね、足したら75度なんです。つまりこれとこれ足したら75度、残りが X なので、 X は何度ですか？180から75度を引いたものですよね。ですので105度と出すことができるんだ、こういうことです。まあこれも基本形は
四角形の内角の和が360度だよっていうところから始まった。さっきの五角形は540度だったよね。六角形は720度だけどね。それから、N 角形の多角形の外角の和、これは全部360度。これも一つ頭に入れとこうね。さあ、本日最大級のちょっと難しめの問題なんだけど、普通クラスにとってはね、特進クラスの人はスラッとできないといけないよね。そんなことを僕今日言いましたよね。なのでこいつをちょっとアタック、もう一回しておこうかなと思います。正方形です。ほんで、ここから垂線もこう下ろしてありますね。ですのでこれとこれが直角です。正方形です。そして三角形 ABF、 ちょっと斜線引いちゃうのもなんなんだけど、三角形 ABF ここですね。それと三角形 DAG ここですね。この2つの三角形が合同になること、これをちょっと証明してくれっていう問題です。まずは三角形 ABF と三角形 DAG においてですね。これ正方形なんで、まずここの辺とここの辺の長さはこれね、4つの辺が全て等しい四角形が正方形ですので、これ仮定で OK ですよね。それからもう90度って入れてあるのでこれも OK なので、ここまず90度からいこうかな。角、AFB ですね、イコール角 AFB だから DGA ですね、イコール90度ね、1番です。そして正方形の一辺、AB、 仮定より出てるのかね、仮定よりこうです。そして AB イコール、AB ですから DA、 これがもう入れます。なのでここまでもう見えた仮定なんで、ここまで、まあ、とにかく書いてちょう皆さん。でこの後が分からなくても、とにかくこの仮定2つこれは書こうね。そしたら部分点がもらえる高校もいくらでもあるので、ここまでは絶対書いとく大事な、採点基準は高校によって違うんで、だから、受ける高校によってはこれでだいぶ得点がもらえる場合があるのよ。まあもらえない高校もあるんだけどね、逆にね。ということで書けるだけは書いておこうね。そしてもうポイントになる次の角なのよ。それはどういうところかっていうと、実はここなのね。この赤とこの青を足すと、ここ正方形の一つの角だから90度になるよね。それからここ見てよ、ここの三角形の内角で赤と青を足すと、ここに90度が1個いるんだから、やはり90度になるよね。これを書いてあげる、つまりこういうことなのよ。赤と青を足して90度、赤と青を足して90度ってことは、この青と青はイコールだよね。まあ、黄色って意味にちょっと変えてみようかな。こう赤と青を足して90度、赤と黄色を足しても90度、ってことはさ、この黄色と青は同じになるじゃんっていう流れ。こんな形でちょっと言ってみる。まずはこれとこれ足して90度、ちょっと変えてみましょうね。赤で書こうかな。となると、まずはこれ、角、BAF いこうかな、プラス角、ここでいこうかね、角 ABF、イコール90度、これ3まで持ってきます、BAF ね。で今度はここ、角 BAF はやっぱり、プラスこいつ、ABF に対応してるから、角 DAG ですね、 DAGイコール90度、これ4番、もう一回いくよ。これ足すこれが90度って上に書きました、3番です。これ足すこれが90度、はい4番で書きました。ということは34より、これ同じでこれが違ってこれが同じってことは、これとこれが絶対同じってことだよね。角 ABF イコール角 DAG、 はい来ました5番です。するとするとするとね、斜辺、斜辺、直角三角形、そしてこれ一つの A 角、等しくなったわけだよね。すると125より、直角三角形の、直角三角形の斜辺と一つの A 角がそれぞれ
等しいので、直角三角形の斜辺と一つの鋭角がそれぞれ等しいので合同よ。三角形 ABF 合同三角形 DAC。 さあ諸君いかがでしょうか。ここら辺ねよく出るパターンなんで、まあ出過ぎっていう場合もあるけどね、このパターン一つ覚えとこうね。足して90度、また足して90度、そしたらイコールになるじゃないかという流れ、これ覚えておいてください。では最後に確認です。N 角形の内角の和180 N-2、覚えておいてね、覚えておいてね。そして平行線が引かれてた時は必ず補助線、平行線を引いてみようじゃないか。そしたらできるものがどんどん出てくると思うのよ、ね。N 角形の外角の和、どんな多角形でも360度、はい、覚えたね。では頑張っていこう。次は木曜日。では